いし、湿度も高いので、熱中症には気をつけてください。休憩しながらわしらを見て癒されていってくださいね。わしらは特別なことはできんけど、その普通がいいって皆さん言ってくれてるよ。ちょっと特別なやつ見せようか。洗濯バサミ返し。じゃあやってみてや。こてつ兄ちゃん、食に関することだけだもんな。特別って。がわかる男。この音は？へへー、朝ごはん呼ばれる前にわかったもんね。ところ、わしが先にわかったんで。こてつ兄ちゃんまだ気づいてないやろ。朝ごはんよ。よっしゃ、行くでー。こてつ兄ちゃんやっぱりすげえよ。はい、最初はお兄ちゃんな。次、わしのは？並び方違うた。兄ちゃんやんで。カリカリきたー。ベッドもええけどやっぱりカリカリだな。こてつ兄ちゃん、自分の残っとるで。ほっちゃん、ウクレレて。二人とも自分の全部食べなさい。ココちゃん偉い。自分のとこまろに食べられとるし、結局どっちも全部食べとるがな。食にだけは貪欲じゃのう。とこまろ、水飲むとき尻尾振ってなかったのに。それもわしの真似か？兄貴の背中を見とるか。恥ずかしいとこ見せれんな。ここに混んでもいいがな。わしが好きなのは嬉しいけれどもじゃな。真夏にピンクのコート着とるみたいよ。もう無理。次じゃ足臭いで。パパさん、朝7時でこの暑さはもうやばいな。ご飯食べたら涙出ちゃうわ。パパさん拭いて。くしゃい。変かった。今日もご視聴ありがとうございました。コメント、高評価、いつもありがとうございます。チャンネル登録がまだの方はぜひやってやってくださいね。過去の動画も面白いのいっぱいあるんで、再生リストから見てみてね。